皆さんこんにちは。本日は国立高校対チームアクセル、この試合の模様をお届けしていきます。ピッチ上声を掛け合う選手たち、どんな作戦を展開するのか。さあ、まもなく試合が始まります。今前半キックオフになりました。国立高校対チームアクセル、ドリブルで上がっていく、ボールをコントロール、止めた、こぼれて詰めた、素晴らしいグラウンダー性のシュート、抑えの効いたシュートでした。ゴールネットを揺らすことはできませんでした。自分で行く、シュート、ゴール、国立高校先制に成功。国立高校1対0先制しています。ここで流れに乗り、もう1点取っておきたい。奪います、後ろに戻します、後ろへ、徳本つなぐ、裏のスペースに置きに行く、どうする、さあフリーだ、中央に入れる、ヘディング、ゴール、立て続けにゴールを決めてきました。クロスボールに頭で合わせました。国立高校さらに1点を追加し2対0としています。この得点で主導権を握るか。ここで審判笛を吹きました。僅差で前半が終了します。この後も全く展開が予想できないまま後半に突入していきます。さあ後半スタートです。ボールを奪います、ドリブルで左へ、左へ行く、ボールが抜ける、このボールがつながります。ここはきっちり抑えました。さあどのような展開を見せるのか。ここで受けて、ここは抜かせません。スルーパス、中央、前を向いた、いけるか、シュート、国立高校これで3ゴール差になります。フリーからの見事なシュート、君は今日2点目です。国立高校3対0と順調にリード。このボールはカットされます。右にドリブル、中央です、徳田、前に預ける、右へ行く、ボールがつながらない、試合終了です。3対0、国立高校勝ちました。完璧な試合運びを見せました。ご覧のように国立高校3対0で開始。